YouTube をご覧の皆さん、こんにちは。ただいまより北海道函館市にあります株式会社ニューメディア函館センターのスタジオより第2回しばれるアワード各賞の発表を行わせていただきます。今回の司会進行は相葉美香です。どうぞ結びの時間までよろしくお願いいたします。それでは各賞の発表に先立ちまして、第2回しばれるアワード運営委員長の吉田正氏より皆様にご挨拶を申し上げます。第2回しばれるアワード運営委員会委員長の J:COM 札幌吉田です。本日の結果発表はニューメディア函館センター様のご協力により、昨年同様に YouTube 配信で行うこととなりました。ニューメディア函館センターのスタッフの皆さん、本当にありがとうございます。このしばれるアワードは北海道東北支部のケーブルテレビ局が制作する優れた地域コンテンツを表彰し、制作技術力の向上を図ることを目的としていますが、雪国ならではの地域情報をエリア内外、日本全国、そして世界へ発信していきたいという強い思いと同時に、地上波放送ではなかなか取り上げられないつららのように尖った作品作りというのも大きな目的の一つです。本アワードの運営には北海道と東北の各県から1名ずつ、合計8名の運営委員でこれまで準備を進めてまいりました。今年はスタートからコロナ禍での作業となり、運営委員会、一次審査会、最終選考会、すべてがオンラインでの実施となり、今年初参加の運営委員が半数の4名と、慣れない作業に苦労されたことと思います。本当にお疲れ様でした。第2回目の応募作品数は放送番組部門37本、配信動画部門17本、合計54本と昨年より多くのご応募をいただきました。本当にありがとうございました。この中から放送番組16本、配信動画9本が最終ノミネート作品として選ばれ、先般4名の審査員の皆様による審査会が行われ、各部門のグランプリ、準グランプリ、各賞が決定しました。この後発表されますので、どうぞお楽しみに。昨年に続き第2回目のしばれるアワードでしたが、今後も第3回、4回と継続して開催していきたいと思っております。今回は昨年2020年の1年間コミュニティチャンネルで放送した作品ご応募いただきましたが、北海道、東北には素晴らしい自然や美味しい食材、伝統芸能やお祭り、文化、スポーツなど様々な素材があります。冒頭でも本アワードの目的を申し上げましたが、より尖った作品を今後も期待しております。皆様からご意見ご要望をお聞きしながら、さらに充実したアワードにしていきたいと思っております。今後ともご協力のほどよろしくお願いいたします。吉田委員長、ありがとうございました。それでは続いて、日本ケーブルテレビ連盟北海道支部東北支部両支部長からのご挨拶です。第2回しばれるアワードの贈賞式にご参加いただき誠にありがとうございます。このコロナ禍の中、作品を応募していただいたケーブルテレビ局の皆様、また運営、審査を担当してくださった皆様、本当にお忙しいところありがとうございました。東北北海道の情報を全国に発信するこのアワード、ぜひ最後までご覧いただければと思います。よろしくお願いいたします。
コロナ禍の中におきまして第2回しばれるアワード贈賞式が日本ケーブルテレビ連盟様審査員の皆様方のご協力のもと無事に開催することができました。ありがとうございます。東北支部を代表いたしまして心より御礼申し上げます。応募作品も第1回目を上回りいずれも素晴らしい作品ばかりでした。その応募作品の中から本日各賞が発表されます。この度受賞された作品は日頃各局で放送されている作品からの応募と聞いております。ぜひ制作されている皆様方には第3回目を目指し日頃の制作の励みにしていただければ幸いです。最後となりますが本アワードの開催にあたりいろいろとご協力を賜りました多くの関係者の皆様方に御礼を申し上げ挨拶に変えさせていただきます。受賞されました皆様方大変おめでとうございます。令和3年3月25日日本ケーブルテレビ連盟東北支部支部長阿部真一のぼり北海道支部長そして阿部東北支部長ありがとうございました。それでは続いて第2回しばれるアワードの審査員の皆様をご紹介いたします。まずはじめに審査委員長です。一般財団法人 NHK 放送研修センター専門委員上滝健二審査委員長。続いて審査員の皆様です。総務省北海道総合通信局情報通信部放送課長本間忠夫審査員。 NHK 函館放送局放送部長吉川紀人審査員。 APF 通信社代表取締役山路徹審査員。以上の4名の皆様によって審査されました第2回しばれるアワード。今回は放送番組部門37作品、配信動画部門17作品の応募がありました。たくさんのご応募ありがとうございました。それでは放送番組部門最終審査に進んだ16作品の中から厳正なる審査を行い受賞された6作品をご紹介します。この度はこのような素晴らしい賞をいただきまして本当にありがとうございました。僕自身実を言いますと秋田の出身ではありません。2年ほど前に東京から秋田に来ました。そして不勉強なんですが土崎空襲のことを全く知りませんでした。こちらに来てからいろいろ皆さんにお話を伺うことで、この出来事というのはもっと広く、世の中の人に知らしめるべき出来事ではないかという思いを強くしました。でその中こういう賞をいただいたことによってまたより一層世の中の人の目に触れる機会が増えたんではないかというふうに思っております。そういう意味で、非常に感謝しております。仙台新 ATV 編成制作部の石川です。この度は第2回しばれるアワードにて弊社にて制作いたしましたオンライン道よさに賞を賜りまして誠にありがとうございます。東北は一つをテーマとした道のくよそこい祭りは仙台の秋の代表的なお祭りで東北はもとより全国から多くの方々が参加するお祭りです。弊社では20年前から毎年生中継を行っており人気のある番組となっております。一昨年は台風そして昨年はコロナ禍の感染拡大防止のためお祭り自体は2年連続で中止となりました。なんとか開催できないかと道のくよそこい祭り実行委員会とともに考えウェブでの生中継を開催することができました。お祭りの実行委員は主に地元の学生が主催となっており一緒に番組作りを行いました。番組はこみちゃんと YouTube でライブ配信に加えて Twitter ライブや Zoom などを活用し
県内外のよさこい参加チームとライブでつなぐなど、新しい中継スタイルで行うことができました。今後も新しいスタイルの番組作りを考えていきたいと思っております。この度はありがとうございました。仙台 CATV の石川でした。東野テレビ報道制作グループの菊池と申します。時代を超えて読み継がれている柳田国男の東野物語、2020年はこの東野物語が発刊されて110周年を迎えました。これを記念して制作したこのクイズ東野不思議再発見では、東野物語の舞台となった場所を物語ハンターが訪ね、東野の魅力を発信していくといった番組となっています。また昨年はコロナ禍の中、さまざまなイベントなどが中止を余儀なくされ、東野物語110周年関連のイベントもその例外ではありませんでした。そんな中で何かできないかと、市の文化研究センターなどと話し合いを重ねて生まれたのがこの番組となります。某クイズ番組をオマージュしながらも、外、世界ではなく、より中、地域に目を向け、今も残る遠野物語の世界観をクイズを交えながら分かりやすく紹介していますので、その世界観が少しでも伝わってくれたら嬉しいです。苫小牧ケーブルテレビの北向きです。中心市街地の活性化を目指し、入場無料、そして市内中心部にいくつかの会場を設け、音楽フェスティバル活性の日が6年前から苫小牧で始まりました。ところが昨年は新型コロナの影響で開催が危ぶまれました。しかしできるのだろうかではなく、どうすれば開くことができるのかという逆転の発想で、ついに開催までこぎつけました。番組では葛藤を重ねながらも開催に踏み切った実行委員会の姿を中心に、当日行われた新しい形でのフェスティバルを盛り込んでいます。街中の音楽の火は消さない、そんな思いが番組を通して伝えられたらいいと思います。放送番組部門に函館図鑑をエントリーさせていただいた NCV 函館センターの坂本です。函館図鑑はニッチな函館を紹介するをコンセプトに2016年から放送している番組です。今回は市内にひっそりと残った戦争の遺構、旧都井線をテーマに番組を制作しました。軍事鉄道として建設され、完成することなく工事中止となった旧都井線の始発点から終点までたどりながら、そこに住む人の戦争当時の記憶をお伝えしました。また戦争の遺構をさまざまな角度から見てもらおうと、ドローンで撮影し放送しました。この番組を機に、戦争と平和について改めて考えていただければと思います。 NCV 米沢センターコンテンツ制作部の江口と申します。この拝見電話テレビんだず、んだずとはそうだそうだねといった肯定の意味を持った山形の方言の一つです。この番組では地元ゆかりの戦国武将と地域の魅力的な観光資源を融合させ、武将ならではの視点でその魅力に体当たりするというコンセプトで制作しています。もともとはニュース番組の中のミニコーナーとしてスタートし、これまでにさまざまな観光スポット、史跡、伝統や食文化、工芸などさまざまな魅力を取り上げてきました。結成から10周年を迎えた山形愛の武将隊の地域への愛と観光 PR への情熱をこの番組に取り入れて、見ている方の地元の魅力の再認識、再発見につながれば嬉しく思います。また我々制作陣、そして出演者も毎回本当に楽しく撮影を行っています。そんな楽しさも見ている方に届けばなお嬉しく思います。第2回しばれるアワード、放送番組部門で受賞された6作品ご紹介いたしました。それでは続いて配信動画部門です。配信動画部門は最終審査に進んだ9作品の中から
厳正な審査により受賞された4作品をご紹介いたします。こんにちは、秋田犬タレミミダイちゃんを制作している中里です。このタレミミダイちゃんは実際にいる CNA の社員犬大輔がモデルになっています。より多くの方に秋田犬の魅力を知ってもらいたい思いから誕生しました。今回の受賞をきっかけにさらに秋田犬の魅力を発信できるきっかけになれば嬉しいです。このタレミミダイちゃんは毎週金曜日に新作を YouTube で配信しています。そして4月からは新シリーズがスタートします。皆さんご期待ください。旭川ケーブルテレビの宗方です。この度はしばれるアワード配信部門に選んでいただきまして誠にありがとうございます。今回は我々が制作しております100景という番組の中から雪明かりの動物園という回を出品させていただきました。この回はですね、日中の動物園とは一味違った夜の動物園の魅力を存分に伝えているそんな一作品になっております。マイナスの気温の中を生き抜く動物たちの息遣いであるとかそういった気配を感じ取っていただけるような作品になっているかと思いますのでよろしくお願いしたいと思います。この度はありがとうございました。大崎ケーブルテレビの大竹と申します。この番組は毎年開催している桜やひまわりといった祭りやイベントが昨年コロナの影響で、次々と中止になっていったんですが中には人が集まらないようにと見頃を迎えた花を、やむなく刈り取るといったようなこともありました。そのような状況でしたので外出を控えたりして見ることがかなわなかったという方のために今改めて、四季の移ろいを年の最後に見ていただこうと企画したものです。構成はシンプルに四季をテーマに春、夏、秋、冬を紹介していくものなんですが、思いとしては改めて映像を通して、大崎地域の四季を感じてほしかったこととこの地域だけにある四季の、風景や、固有の花ではないのかもしれませんけれども私たちの住むそばにこんなに綺麗な花が咲くんだとか素敵な場所があるんだということを再認識してもらえたらという思いもありましたので、昨年撮影したものと過去の映像からピックアップしてまとめてみました。この賞を励みにこれからも良い番組を作れるよう、精進してまいりたいと思います。ありがとうございました。ウィズコロナフェイスシールドをしながら食べてみたを制作しました高橋と申します。昨年全国に緊急事態宣言が発出され5月下旬には解除されましたが引き続き外出自粛ムードが続きました。そんな中函館市内のあるホテルで新しい生活様式の中での飲食の在り方を考えるということでフェイスシールドをしながら飲食するというイベントが開催されました。今回は YouTube で配信するということを意識してフラッと参加してきた様子を撮影しスマートフォンで見ることを想定して大きなテロップにしたりそして興味のそそるタイトルにしました。あえて食べてみたという気軽なタイトルにすることで多くの人たちに見てもらいこんな感染予防対策もあるんだなということを知ってもらえるきっかけになればと思っています。第2回しばれるアワード配信動画部門で受賞された4作品をご覧いただきました。皆様受賞本当におめでとうございます。贈賞式は各支部の定時総会、北海道支部は6月8日火曜日、東北支部は5月17日月曜日に行う予定です。さて、皆様にご覧いただきました作品の中から、厳正な選考の結果、各部門審査員特別賞、準グランプリ、そしてグランプリが決定いたしました。では放送番組部門準グランプリから発表してまいります。放送番組部門準グランプリは株式会社ニューメディア函館センター函館図鑑戦後75年
函館と戦争の記憶2旧都医線を訪ねてです。今回のしばれるアワードは株式会社ニューメディア函館センターからお届けしております。制作者の声はビデオメッセージでお届けいたします。ご覧ください。今回第2回しばれるアワード放送番組部門の準グランプリをいただきありがとうございます。制作に携わっていただいた皆様に感謝したいと思います。今戦争を語れる人が少なくなっている中で、風化させないために始めようとこの番組に携わった一昨年から年に1回戦争をテーマに放送しています。また戦争の遺構もこの先いつなくなるのかわからない状況ですので、今しか取れないものを残せたと思っております。改めまして準グランプリに選んでいただき本当にありがとうございました。放送番組部門準グランプリは株式会社ニューメディア函館センター、函館図鑑戦後75年函館と戦争の記憶2旧都医線を訪ねてでした。さあそれではグランプリの発表です。第2回しばれるアワード放送番組部門グランプリは、株式会社秋田ケーブルテレビ、アップルは届かず、日本最後の空襲はなぜ決行されたか。こちらの番組を制作いたしました株式会社秋田ケーブルテレビ、檜垣健二さんとつながっています。檜垣さん、おめでとうございます。はい、はい、おとなしめですね皆さん。おめでとうございます。ありがとうございます。檜垣さん、後ろにいらっしゃるメンバーはどういった方々ですか？ですね、VTR の中にも出てくるんですけれども、あの番組の中にも出てくるんですが、元先駆け新報記者の西村さん、それからナレーションをやっていただいた本間さんです。で、あとは、まあ、あの同僚というか、あのいつも番組を一緒に作っているスタッフのみんなになります。今回は、第2回しばれるアワード放送番組部門のグランプリということになりました。率直に今のお気持ちを檜垣さんお願いいたします。いや、もう ありがたいことで、はい、いやもう嬉しいです。はい、正直に単純に嬉しいのと同時にですね、なんか事前収録のコメントでも言いましたけども、やっぱりこの僕自身は秋田の出身じゃないんです。2年ほど前にこちらで、まあ、縁があって来たんですけど、この土崎空襲のこと全く知らなかったんで、これやっぱりちょっとみんな知った方がいいなというようなことの出来事です。なのでやっぱりこういう賞をいただくと、こういろいろ皆さんの目に触れる機会っていうのがもっとどんどん増えるということを考えるとですね、やっぱりそれが一番嬉しいなと。で、もともとこの番組のこう根本的なその基本になった報道というか調査報道されてたのがこの西村さんなんですね。やっぱり彼のかなりこう力の入った今までの取材があった上に、まあ積み重ねた形で番組っていうのを作ったので、西村さんのある種のライフワーク的なところもあったのですから、それがやっぱりこういう形で認められたっていうことは非常に嬉しいなと思っております。じゃあ今後も檜垣さんと西村さんの何かこうコンビでまた新たな何かね制作物ができるのかなと。
もうそうなんです。ついこの収録が始まる直前までその話をしてまして、2人で今温めてる企画がありましてですね。これはまた今はまだ言えませんけど。まだ内緒ですね。まだ内緒なんですけど、はい、非常に興味深いストーリーで、よりパワーアップしたものをですね、皆さんにお届けできるんではないかなというふうに思っております。はい、わかりました。では第3回のしばれるアワードも楽しみに新しい作品を楽しみにしていたいと思います。ありがとうございます。はい、この度はグランプリ受賞、誠におめでとうございます。ありがとうございます。では続いて放送番組部門審査員特別賞を発表いたします。審査員特別賞は、株式会社ニューメディア米沢センター拝見デバテレビラズです。こちらの番組を制作いたしました株式会社ニューメディア米沢センターコンテンツ制作部の江口達也さんにお喜びの声を伺います。江口さん。はい、 NCV 米沢センター江口です。ありがとうございます。本当に嬉しいです。ありがとうございます。今回は、放送番組部門審査員特別賞ということで、はい、この番組を放送して、視聴者の方から、何か反応っていうのか、そういうものを伺ったことはありますか？そうですね、武将ファンという方が地域、全国各地にいらっしゃって、SNS を通じてだったり地元のイベントで武将隊の方々にも番組見てるよっていういいお声が届いているようです。嬉しいですね。はい、武将隊の皆さんってもともとそのテレビ用にコスチュームを着てるわけではなくて、もともとそういう活動するための団体の皆さんなんですよね。はい、そうです。こうもう結成10年なんですが、もう10年間山形の観光ピエロになってさまざまな活動をされてきた方です。やっぱりこう函館もこう歴史的に古いものがいろいろあったりしますけれども、こう米沢の方でも他にもいろいろと歴史的なこうお伝えしたいものとかありますか？そうですね、やはり上杉神社、米沢城、あと、そういった知名度高いところはあるんですが、他にも周辺のエリア、民話とか伝承とか、その掘り返るとさまざまなものが眠ってるんですよね。はい、そういった魅力本当にたくさんあるので、もっともっとお伝えしたいですね。今回の番組タイトルにも入っていますんだず、このんだずっていうの合ってます？イントネーションんだず、若干多分人によって差はあるかと思うんですが、そうですね、もう肯定の意味を持ったそうだよそうだねといった言葉なので、なるべくその力強く言い切るようなんだずって言っていただければぴったりかなと。なるほど。函館では、はい、語尾にずはつけず、なんだっていうのは、はい、函館弁であるので、なんとなく似てるかなとは思うんですけれども、はい、さあそれでは江口さん、受賞の喜びをですね、率直に感想一言よろしくお願いいたします。はい、この番組、番組きっかけで私も武将隊と出会い、本当に魅力的な方々だなと常に思っております。そういった魅力的な武将が出ていて、しかも地域の魅力的な資源をその2つを融合させて紹介する、普段は視聴者の方に向けて、番組制作しているわけですが、こうして細かく分析していただいて、その構成要素というところで評価いただいたというのは本当に嬉しく思っています。2年目、これからまた4月から、2期目スタートしますが、大きな弾みとなりました。本当にありがとうございました。さあ江口さんにお話を伺ってまいりましたが、やっぱり2年目ということでね、またさらにバージョンアップした、武将隊の皆様にもお会いできるのかなと思いますので、私も楽しみにしております。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。なお優秀賞には仙台ケーブルテレビオンライン道よさ
遠野テレビクイズ遠野不思議再発見、苫小牧ケーブルテレビ街中の音楽の火は消さない、活性の火20が選ばれました。おめでとうございます。第2回しばれるアワード、放送番組部門で各賞を受賞された皆様、改めまして誠におめでとうございます。それでは変わりまして、配信動画部門の発表に移らせていただきます。はじめに準グランプリの発表です。準グランプリは株式会社ニューメディア函館センター、ウィズコロナフェイスシールドをしながら食べてみたです。今回のしばれるアワード、株式会社ニューメディア函館センターからお届けしておりますので、制作者の声はビデオメッセージでご紹介いたします。この度は第2回しばれるアワード配信動画部門準グランプリをいただきまして、誠にありがとうございます。今回配信動画を意識して制作するのはこの企画が初めてでした。なので放送番組との違いはどういったところなのか、最後まで飽きないで見てもらうにはどうしたらいいかなど、今までとは違うアプローチで取り組みました。タイトルの食べてみたとあるように気軽に参加してきましたので、実際にフェイスシールドをつけて飲食できるのかどうかなど、あの良いところだけを伝えるのではなくて、ありのままの情報をお届けしたというのが再生数にもつながったのではないかと思っております。今後も配信動画のメリットを生かし、幅広く地域の情報をお届けしていきたいと思っています。この度はありがとうございました。配信動画部門準グランプリは株式会社ニューメディア函館センター、ウィズコロナフェイスシールドをしながら食べてみたでした。それでは配信動画部門グランプリの発表です。第2回しばれるアワード配信動画部門グランプリは、旭川ケーブルテレビ株式会社百景雪明かりの動物園です。こちらを制作いたしました旭川ケーブルテレビ株式会社の宗方康義さんにお話を伺います。宗方さん、おめでとうございます。はい、よろしくお願いいたします。びっくりしております。動画配信ということになりますので、YouTube で配信されてこう何か反応、感想というのを耳にする機会ってありますか？やっぱり日中とは違う夜の動物園っていうことだったんですけれども、それプラス冬っていうことで、雪があったりとか、あとはその動物の湯気であったりとか、体から出る湯気であったりとか、なんかそういうところがこう臨場感がいいねっていうふうには、見てる人からおっしゃっていただきました。旭山動物園って普段も夜営業されてるんですか？夏はですね、夜の動物園っていう形で期間的に2週間ぐらいだったと思うんですけど、夜まで開いていて、通常だと、午後4時とか夜までは開いてないんですけれども、この雪明かりの動物園っていうのはその冬期間も、午後3時が確か、通常の閉園時間なんですけど、夜の一応8時半まで開いているという形で、はい。そうなんですね。私も初めて夜の動物園の景色といいますか、動物たちってこういう感じなんだっていうのを拝見させていただいて、動物たちの息遣いというかすごく新鮮でした。我々も撮っていてなかなかそういう聞く機会はないんですけど、実際に聞いた時はちょっと震えるものがあったというか、すごいなっていうのは、はい、感じました。やっぱり今回は動物相手だったり、自然相手だったりっていうのもちょっとあったのかなと思いますけど、ご苦労される部分多かったんじゃないですか？
まあ、もう一枚カメラマンと一緒に回ったんですけど、やっぱり我々の意図した仕草だったりとか、そういうのを撮るのに結局待つ時間が長かったりとかして、逆に待って待って待ってこっちを向いたとか、それこそ狼の鳴き声とか、そういうところが撮れた時はよっしゃっていう形で非常に嬉しかったです。思ってもいなかったこう仕草とか表情を見せてくれた動物っていますか？シロフクロウだったと思うんですけど、ずっとカメラ目線になってくれてたりとか、あとはシカちゃんとかも目線をカメラにくれたりとか、そういうところが撮ってて、うん、なんか伝わってるものがお互いあるのかなみたいなことをちょっと考えながら回ってました。ぜひあのグランプリを受賞したよと動物園の動物たちにも喜びを伝えていただければなと思います。まさかグランプリを取るとは思っていなかったので、非常にびっくりしているのと、大変恐縮な気持ちでいっぱいでございます。ですけど、まあ、旭山動物園というのが旭川にはあって、そこでまあ、育まれている動物たちの、まあ、日頃の様子とかっていうのを、まあ、昼間っていうのは皆さんも見たことある人もいるかもしれないんですけれども、また夜プラスその冬っていうこのマイナスの気温の中で生きている動物たちの、まあ、息遣いであるとか、なんかそういった命を撮影していると言ったらいいんでしょうかね、そういうものを伝わったらいいなと思って番組作りましたので、その意思というか思いが皆さんに伝わったのかと思って非常に嬉しく思いますんで、これからも精進して番組作り進めていきたいと思います。今回はありがとうございました。ではおしまいに審査員特別賞の発表です。配信動画部門審査員特別賞は、株式会社秋田ケーブルテレビ秋田犬タレ耳大ちゃんです。こちらを制作いたしました株式会社秋田ケーブルテレビの中里ひとしさんにお話を伺っていきましょう。中里さん、ありがとうございます。タレ耳大ちゃんということで、可愛いタイトルのものが審査員特別賞を受賞いたしました。この大ちゃん、あの社員犬なんですよなんてご紹介ありましたけれども、社員犬って社で飼ってる社員の方のワンちゃん？秋田ケーブルテレビの、社員として登録されている秋田犬が、大輔っていう秋田犬がいるんです。社員さんなんですね大ちゃん。なんでまた会社で秋田犬を飼うことになったんですか？まず一つはですね、私たち秋田県民の宝である、秋田犬をもっとより多くの人に知ってもらいたいという思いで、秋田犬を飼って、まあ、今回 の大ちゃんもそうなんですけども、広く世界に、周知するべく、いろいろと活動しています。ではまあ、社員さんということですので、大ちゃんの日頃のお仕事というと、例えばどういったものがあるんですか？本物の秋田犬の大輔の方は、秋田市内にある秋田犬ステーションというところで、みんなですね、見てもらったり、いろいろさまざまなイベントに行って活動したりしています。じゃあ今回のこのイラスト化されたアニメーション化された、タレ耳大ちゃんの方は、こういった動画の方で皆様に秋田犬を広く、そして秋田県内のこういろんなことを広く教える観光 PR 大使みたくなってるんですかね。キャラクター化した一つの要因としては、秋田犬って今まあ、著名人の方にいろいろ飼われたりして有名になっているんですけども、もっとですね、知ってもらいたい。で、大きな問題とか課題とかもあるんですけども、そういった部分を小さい子どもたちにも知ってもらいたいっていうところもあって、キャラクター化して分かりやすく、いろいろと紹介したいなと思って今活動を進めてます。このタレ耳大ちゃん、中里さんお一人で制作されてるんですか？このアニメに関しては4人のスタッフで制作しています。ああ、
今日はですね、はい、ちょっとあの他の中継の準備もあって、来れなかったんですけど、一人今いますのでちょっと呼んでみますね。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。矢口と申します。ではこの垂れ耳大ちゃんは4人でこうチームを作ってあの動画を、制作されているということなんですけれども、まあご苦労される部分ってもちろんなくはないと思うんですけど、ものすごく楽しいんじゃないですか、制作風景現場っていうか、いかがですか。もともと数枚の絵を、すごい細かいパーツに分けて作ってるので、その絵の数枚のコマの間、行間を読むっていうんですかね、そのコマの間の動きのつながりとかを、グラフィックソフトで制作してるんですけども、そこにこう実際のなんだろう物理法則とか、どういったものがどう動くとかって考え込んで作り出すともう止まらなくなっちゃうのでそこをどう区切りつけるかなっていうのが毎週戦いでした。あの垂れ耳大ちゃんって一話一話こうコンパクトな短編アニメーションみたいになってますよね。あれってだいたい1話作るのにどれぐらいかかるんですか、お時間。1週間丸々ですね。動きをつけるグラフィックソフトを使用する部分だけだと2日から3日ぐらいです、ね、そうなんですか。あのすごくこう気になる私の興味本位な質問なんですけれども、垂れ耳大ちゃんの声を担当されている方ってどなたなんですか。秋田県出身のお笑いの方です。そうなんだ、お笑いの方が大ちゃんの声をされてるんですね。また新作もね心待ちにしていますのでよろしくお願いいたします。4月からまた新しいシリーズが始まりますのでぜひご覧ください、はい。今回の受賞をきっかけに、秋田犬の魅力をどんどん発信していきたいと思いますので、これからも垂れ耳大ちゃんをよろしくお願いします。なお優秀賞には大崎ケーブルテレビザ・フォーシーズンズ・イン・大崎が選ばれました。おめでとうございます。さて第2回しばれるアワード、放送番組部門そして配信動画部門の各賞の発表をお送りしてまいりました。それではここで審査員の皆様からのコメントをご紹介いたします。はじめに総務省北海道総合通信局情報通信部放送課長本間忠夫審査員からのコメントです。秋田ケーブルテレビのアップルは届かずについて、恥ずかしながらこのような史実を存じ上げなかったこともあり好奇心をかきたてられた。難しい題材を分かりやすくまとめており、企画構成の良さは言うまでもなく、取材にかけた労力は相当なものではなかったかと想像する。全国ネットの地上波で流しても違和感がないほどの完成度であると感服した。旭川ケーブルテレビの百景雪明かりの動物園については、何かインパクトのあるメッセージやオチがあるのか期待したが、最後まで映像を淡々と流すという期待を裏切る内容であった。これまで短時間の映像のみで全て視聴者に委ねるという手法が動画配信で通用するのか懐疑的であったが、冬の夜の動物園という組み合わせが斬新で、かつ幻想的な雰囲気でうまくまとめてあり、映像として完成していた。これが30分番組であればまた評価が違ったかもしれないが、5分という尺だからこそこういう風景を実際に見てみたいという衝動に駆られるのかもしれない。自身の価値観を崩されたという意味でも感謝したい。ニューメディア函館センターの函館図鑑旧トイセンを訪ねても、グランプリ作品同様地域の歴史を掘り下げた良作、木をてらうような演出に頼らず取材を重ねて真摯に歴史と向き合った作品として完成させた。一方のニューメディア米沢センターの拝見デバテレビンダズは、
演出によって歴史をうまく紹介した作品。武将を演じる役者の実力を生かす演出で堅苦しい雰囲気を払拭し、視聴者の間口を広げたのではないか。ニューメディア函館センターのウィズコロナフェイスシールドをしながら食べてみたは、いかにも動画配信というタイトルだが、視聴してみるとコロナ対策と地域紹介がちょうどよくバランスしており、うぞうむぞうのやってみた動画とは一線を画す作品となっていた。類似企画でも一般人とは差がつく高齢ではないか。秋田ケーブルテレビの秋田犬垂れ耳大ちゃんは、ゆるいコンセプトのキャラクター作品、短時間で地域の紹介をするという目的であれば、このような手法は効果的だと思われる。大人の視聴者としてはもう少しオチや毒気があるとよかった。その他の優秀賞作品等ではコロナに関連したものが見受けられた。この時代ならではの作品は後日さらに評価が高まることもあるかもしれない。また秋田ケーブルテレビやニューメディア函館センターは、方向性が全く違うそれぞれの作品が高く評価されていることも興味深い。続いて NHK 函館放送局放送部長吉川紀人審査員からのコメントです。アップルは届かずについて、画質や構図など味わい深いカメラワークとともに、テロップや CG なども含め映像表現が優れています。難しいテーマに果敢に挑み、深く取材し、知られざる戦争の歴史の一端を解き明かしてくれる力作で見応えがありました。アップルが届かなかったギリギリ感、空襲を導いた司令官の思惑、米ソの思惑などを題材に、土崎空襲の悲劇性に修練していく過程をもっと味わいたいと思わせてくれました。函館図鑑旧都医線を訪ねてについて、事実を畳みかけ、へえの連続で、戦争以降旧都医線の世界に見るものをぐいぐい引き込んでくれました。長年蓄積してきた分厚い取材が、時にノスタルジーを感じさせ、時に歴史的技術的な好奇心をくすぐります。取材したライターが画面に出てプレゼンすることで納得感も生まれ、宇治の語り口も味があります。見応えがあり、細かなカットのつなぎ方以外に大きな改善点を見つけることができませんでした。それでもあえて挙げるとすると、前半の近隣住民のインタビューがやや取ってつけた感じがあり、これについては映像構成とテンポを工夫すればより良くなると思います。拝見デワテレビダズについて、山形愛の武将隊の軽妙なやり取りで歴史を楽しく味わうことができました。陣地跡を実際に訪ねることで、昔のモノノフたちが感じたであろう風や匂い、考えたであろう作戦や戦況を実感させてくれます。ご苦労の多かったであろう野外ロケもふんだんにありますが、武将隊のアドリブ的な動きにうまく合わせたカメラワークで違和感を与えません。全体を通してみると、やや一本調子であるので、女性の落ち着いたアナウンスによるうんちく、情報コーナーなどがあると箸休め的なアクセントになったり、武将隊の暑苦しさとの演出の対比で遊べる材料になるかもと感じました。一点だけ気になったのは、全体的にドローン映像が多用されていたことです。目線の可能性を革命的に広げた文字通りの飛び道具ではあり、よく目にするようになりましたが、番組上本当に必要かどうか検討すべきではと思うカットもありました。もはや
ドローンの空撮映像は驚きでもなく、それほど珍しくもなくなってきている反面、使用方法について世間の目は厳しくなる傾向にあります。安易な使用は逆に番組に隙を作るかもしれないという意識をどこかで持っておいた方が良さそうです。最後に、エントリー作品はどれも地域の魅力や話題を深く掘り下げられていたり、地元の人との通り一遍ではない関係性が現れていたり、ケーブルテレビの良さがにじみ出る作品ばかりで大変参考になりました。審査の機会を与えていただきありがとうございました。代わりまして、 APF 通信社代表取締役山地徹審査員からのコメントです。グランプリアップルは届かず、この度はグランプリ受賞おめでとうございます。知られざる歴史の真実を丁寧な取材と貴重な証言で構成し、戦後75年を迎えた私たちに改めて戦争の悲惨さを伝えた本作品は、まさにメディアの社会的使命と責務を果たした秀作と言えるのではないでしょうか。特に印象深いのは、土崎空襲に至る経緯を検証し判明した事実は大変貴重なものと言えますし、出撃したアメリカ隊員が戦後日本人を気遣っていたという隊員遺族の証言は、戦争に勝者はいないということを改めて感じさせてくれました。また制作者の立場から言えば、予算的にも時間的にもとかく制約が多い番組制作の現場において、このようなテーマに挑戦したことは称賛に値すると思います。ここに改めてスタッフの皆様並びに制作した秋田ケーブルテレビを称えたいと思います。今後も素晴らしい番組作りに期待しています。おめでとうございました。準グランプリ函館図鑑旧土井線を訪ねて。この度は準グランプリ受賞おめでとうございます。私たちの日常生活の中に確実に存在しているものの、普段は気づかないまたは気にかけない戦争遺跡にスポットを割って検証した本作品は、どこか冒険番組を見ているようでワクワクしましたし、その魅力に私自身ロケ地函館を訪れたくなりました。また番組ナビゲーターの高山淳さんの武骨な雰囲気が番組をより魅力的なものに仕上げていると感じました。強いて言えば、スタジオ部分の演出にもう一工夫あれば番組がより締まったのではないかと思います。今後の参考にしてみてください。いずれにしましても、こうした番組は地域の再発見につながり、新たな観光資源を創出する力になるのではないでしょうか。地域メディアの使命を果たすべく、今後も函館の魅力を発信し続けてください。楽しみにしています。おめでとうございました。審査員特別賞拝見デワテレビダズ。審査員特別賞受賞おめでとうございます。個性豊かな出演者の皆さんが戦国武将に扮するというアイデアはとても面白く、視聴者の心をつかむ演出となっていますが、最初の8分程度はスタジオで板付きトークがメインなので少々間延びしてしまった感があります。また1分でまとめた解説部分は歴史を知る人じゃないとよく理解できない印象です。中盤以降のロケ部分は楽しく拝見しましたが、歴史的背景の説明が不十分なので歴史に詳しくない視聴者にとっては面白さが伝わらず、最後まで見てもらえないのではないかと思いました。歴史解説を工夫し、視聴者の興味関心を喚起することができれば、より充実した番組に仕上がると思います。可能性を感じる番組なので頑張ってください。今後
楽しみにしています。配信動画部門グランプリ百景雪明かりの動物園グランプリ受賞おめでとうございます。洗練された映像と音楽、そして動物たちの愛くるしい表情に心が癒されました。動物は言うことを聞いてくれないので撮影が大変です。まさにカメラマンの忍耐力とセンスが求められますから、撮影においてご苦労も多々あったと思います。スタッフの皆さん大変お疲れ様でした。コロナ禍ということもあり、癒し系番組の視聴者ニーズは高まっていると思います。そういう意味において本作品はメディアの社会的使命にも合致していると思います。今後も期待しています。おめでとうございました。準グランプリウィズコロナフェイスシールドをして食べてみた。準グランプリ受賞おめでとうございます。コロナ禍をどう生き抜くか、これは全世界的なテーマです。とりわけ飲食店は大きなダメージを受けていて、いわば危機的な状況が続いています。こうした中、本作品は究極の選択としてフェイスシールドをしながら食べるにチャレンジするレストランの取り組みを体験取材し検証したもので、視聴者の関心も高く、時代のニーズに応えた番組といえます。またリポーターのキャラクターが番組の雰囲気を柔らかくして、演出的にも見やすい工夫がされています。一つ言えば、レストラン側のコメントがなかったことが残念でした。危機的状況でもチャレンジする店側の意気込みなどが加われば、番組全体が締まったのではないかと思います。今後ますますコロナ関連企画は増えていくと思うので、視聴者ニーズに応えられる番組作りに励んでいただきたいと思います。おめでとうございました。審査員特別賞秋田犬垂れ耳大ちゃん。審査員特別賞受賞おめでとうございます。ハチ公に挑戦し自己アピールする大ちゃんの姿が愛くるしく、思わず微笑んでしまいました。秋田犬というブランドを武器に地域発信をするというアイデアは秀逸で評価に値すると思いました。また実写では表現できない内容をアニメ化でチャレンジした点もなるほどと思いました。強いて言えば、大ちゃんの吹き替えにもう少し工夫をすればより楽しい番組に仕上がるのではないかと思います。アニメ表現は子供から大人まで広い世代に伝わる手段だと思うので、今後も工夫しながら番組を進化させてください。楽しみにしています。おめでとうございました。では最後に、一般財団法人 NHK 放送研修センター専門委員上滝健二審査委員長より総評です。2回目となる今回は、前回と並ぶレベルの高さを感じ見応えがありました。特にコロナ禍という厳しい環境の中でも意欲的な作品が多く、頼もしく思いました。地域の特性について、その情報や素材を丹念に掘り起こし、どうすればうまく映像化できるか、何を伝えられるか、制作に苦心や工夫を重ねた跡が随所に伺えました。企画の発想のユニークさがあり、地域社会への熱い思いが感じられました。ただ審査を通じて上位グループとそれ以外のグループとの間で作品の質に差があるように感じられました。いずれにせよ、このアワードが皆様の制作意欲をさらにかきたて、北海道と東北の良き文化資産として今後ますます発展することを心からお祈りします。放送番組部門アップルは届かず、日本最後の空襲が
なぜ郷土で決行されたのか、その重い問いかけに日米の関係者の証言と当時の記録を交えながら事実を掘り起こした地元メディアならではの見応えのある作品でした。特にアップルという暗号に新たな光を当て、空襲の知られざる真相に迫った取材と構成は第一級の資料価値があり、戦争の愚かさが伝わってきました。取材制作者の並々ならぬご努力に敬意を表します。百景雪明かりの動物園。動物園で昼間には見られない夜の動物たちの生態を映すという着想が実にユニークでした。その着想と雪明かりという照明を生かした夜間の高い撮影技術により幻想的な世界を見事に描き出しています。斬新な映像と軽妙な音楽とが相まって興味が尽きず、何度見ても癒される思いがします。放送番組部門函館図鑑旧土肥線を訪ねて、函館の街並みで人目につかない戦争遺跡に込められた歴史的秘話とその意味を丹念に掘り起こした完成度の高い作品でした。リポーターの取材力とコメント力に敬服します。鉄道の話にふさわしく列車に乗り合わせたような巧みな演出にも感心しました。配信動画部門フェイスシールドをしながら食べてみた。コロナ禍での食事の取り方という難題に果敢に挑戦した作品。リポーターの率直な感想がコメントと字幕で巧みに表現され、肩の凝らない仕上がりとなっていました。ただ人によってはコメントが少しうるさく感じられたかもしれません。番組制作部門では取材の深さが足りずに上慢な映像やコメントが散見されました。取材制作には十分な時間が取れないことを承知の上で、事実をできるだけ積み重ね、その先に何を伝えたいか、より明確で深いメッセージを目指し制作していただければと思います。配信動画部門では評価の基準がまだ定まらないところがあり、審査に苦心しました。スマホという視聴環境を考えれば気軽に見られるかどうか、短い時間でどのくらい印象に残るかが一つの物差しかなと感じました。前回に一本の作品が長すぎるので5分前後にしてはどうかと述べたところ、今回二次審査に残った作品はほとんどが5分前後で非常に見やすくなってよかったと思います。ただまだ字幕の字数が多すぎたり小さすぎたりして改善の余地があると思います。審査員の皆様ありがとうございました。では改めまして、今回の第2回しばれるアワードグランプリ作品をご紹介いたします。まずは放送番組部門グランプリは、株式会社秋田ケーブルテレビ、アップルは届かず、日本最後の空襲はなぜ決行されたか。配信動画部門グランプリは、旭川ケーブルテレビ株式会社、百景雪明かりの動物園でした。今回の受賞作品は AJC-CMS で全国のケーブルテレビ局へ4月中に配信となります。どうぞお楽しみに。さて第2回しばれるアワード、今回は北海道函館市にあります株式会社ニューメディア函館センターのスタジオからお届けしてまいりました。今回の進行役は相葉美香でした。ありがとうございました。それでは次回
第3回しばれるアワードを今から心待ちにして、今回はこの辺で失礼いたします。